いや、すごいね。やっぱり山根って。岩のはこうなんないもんな。木はいないんだな。いいですね。現在の時刻は9時1分、標高は40メートルです。そうですよね。ちっちゃいやつだ。
何あれ、大きかったね。真ん中。いるんだよ、やつが。ないか。ここ行ったかな。いや、ちょうど一番大きいかもしれない、こいつ。いくなぁ。いや、いいですね。
来た。やった。かっこいいサイズが来た。でもこんな大きくないか。よし。ほらもう一匹いた。早い。早いな。山上はほんと早い。さっきと同じくらいだな。ほんと早いよな。さっきより大きい。いいじゃん。もう一匹いた。いないか。でも食わないか。いっぱいよ。